今日は葛飾北斎の作品を紹介していきます。皆さん葛飾北斎をご存知ですか？江戸時代に活躍した天才絵師です。有名な作品は波間の富士や赤富士ですね。それでは一緒に見ていきましょう。浮世絵とは江戸時代に発達した色彩豊かな風造画のことで、絵画様式の一つです。江戸時代の幕開けとともにその歴史は始まり、生活や流行、遊女や役者などをテーマにした絵画で庶民層を中心に盛り上がりを見せたようですね。浮かれて暮らすことを好んだ人々が浮世の字の由来になっています。浮世絵の表現は大きく肉筆画と木版画の2つがあります。錦絵と呼ばれる技法によって大きく発展しました。美人画、歌舞伎役者を描いた役者絵など浮世を取材して描かれているのが特徴です。